一日通して過ごしやすくなり、天気も良く撮影日和が多くなった10月、熱中症のリスクもなくなり、安全のためにアップしていなかった走行集を不定期ながら再開します。とはいえ、日の出が遅くなり、日の入りが早くなったため、撮影場所が変わり映えしないかもしれませんが、あらかじめご了承ください。この動画では、早朝の遠賀川駅から移動しながら撮影してきましたので、ぜひ最後までお楽しみください。それでは本編スタートです。4093列車、鹿児島貨物ターミナル行きです。5057列車、福岡貨物ターミナル行きです。約8時間遅れて運転しました。2088列車、岡山貨物ターミナル行きです。5073列車、福岡貨物ターミナル行きです。61列車、スーパーライナー、田代鳥栖貨物ターミナル行きです。3051列車、
福岡貨物ターミナル行きです。1087列車福岡貨物ターミナル行きです。1056列車倉賀野行きです。2054列車東京貨物ターミナル行きです。
1065列車福岡貨物ターミナル行きです。1063列車熊本行きです。5075列車福岡貨物ターミナル行きです。2071列車福岡貨物ターミナル行きです。
8057列車熊本行きです。約4時間50分遅れて運転しました。2072列車日本海縦貫線経由新潟貨物ターミナル行きです。5053列車福岡貨物ターミナル行きです。1074列車岡山貨物ターミナル行きです。57列車福山レールエクスプレス福岡貨物ターミナル行きです。
5051列車カンガルーライナー福岡貨物ターミナル行きです。8052列車宇都宮貨物ターミナル行きです。2075列車福岡貨物ターミナル行きです。63列車スーパーライナー福岡貨物ターミナル行きです。1091列車福岡貨物ターミナル行きです。1058列車宇都宮貨物ターミナル行きです。
1051列車福岡貨物ターミナル行きです。69列車スーパーライナー福岡貨物ターミナル行きです。1064列車名古屋貨物ターミナル行きです。5055列車福岡貨物ターミナル行きです。5052列車東京貨物ターミナル行きです。1053列車福岡貨物ターミナル行きです。夜の北九州貨物ターミナル駅の様子を撮影してみました。夜ならではの光景を今後もお届けできればと思います。
5057列車福岡貨物ターミナル行きです。1051列車福岡貨物ターミナル行きです。約3時間20分遅れて到着しました。
63列車スーパーライナー福岡貨物ターミナル行きです。約5時間5分遅れて到着しました。動画のご視聴ありがとうございました。この動画がいいと思ったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。当チャンネルではこんな動画を見たいなどのリスナーの皆様のご意見とメンバーシップを募集中です。コメント欄やコミュニティ投稿にてこんな動画を見たいというご意見をぜひ投稿してみてください。メンバーシップでは動画の先行視聴ができるほか、メンバーシップ限定動画も視聴可能です。メンバーになるボタンを押すとプランがご確認いただけますので、ぜひご検討ください。ナレーションはあすみりりせでした。最後にこの動画の関連動画のご案内です。